この前愛知県体育館、昨日に続いて今日も午前中の段階で満員札止め、もうすでにこの時間でたくさんの客さんが館内に入っています。これからちょうど授業の取り組みが始まります。中日の名古屋場所、栃木龍と幕下の日物城が今日授業最初の相撲です。春日野部屋の栃木龍4勝。